アスクラピアは最新の機器が揃ってて、院長も勉強熱心な方で、技工士のこともすごく理解してくれているので、ここに決めました。今あるもので言うと 3D プリンター、 CAD キャムが院内で完結してます。ミリングマシン、削り出す機械は一番精度のいいものを院長が選んでくれて、そこだけの精度だけではないので、航空内スキャナーとか、あとはラボスキャナーもいいものを選んでくださいました。やっぱり他ではやってない技工っていうのが多いので、一から教えてもらって、ドクターもすごく知識豊富な方なので、携帯の話とか、あとは清掃性の話もよく相談に乗ってもらってます。技工士というと夜遅くまでずっと電気がついてる、作業してるっていうイメージがあるんですけど、ここでは技工士も定時で上がろうというふうに動いているので、ほぼ定時で帰れてます。技工士っていうのは模型の上で作業しているので、実際に患者さんがお話ししている場面とかっていうのはなかなか立ち会う機会がないんです。なので、実際に立ち会っているドクター衛生士さんにキャラクターも聞いたりとかして、携帯を決めてます。もう本当にプロフェッショナル集団みたいな感じだったんで、私が何も知らないところから教えてもらえるっていうのも魅力的でした。いや、もう本当にみんな知識が豊富すぎて、最初は本当に話がついていけるかどうかも不安だったんですけど、そんな私でも本当に温かく迎え入れてくれるっていう雰囲気を感じたんで、そこが魅力的です。最近ではオールオンインプラントの方が多いんですけど、前までだったら技工のことだけやってるみたいな感じだったんですけど、もうオペが始まる前からこういう風になりたいとか、そういうカウンセリングから介入させてくれるっていうところで、結構まあ聞きに行くというよりも話に入れてくれるっていう感じがします。オペが終わった後にプロビが入った瞬間に笑顔が見れると本当にホッとします。ちゃんと院長も技工士の誰々ですとかっていう風に紹介してくれてるんで、私が作りましたって言いやすくなってます。資格をどんどん取らせてくれる環境があったりとか、あとはもう自分で定期購読しなくてもいろいろと専門雑誌を見せてくれたりとか、もう本当に至れり尽くせりだと思います。初心時の時から最終的な補鉄物が入るまでの過程を見れるので楽しいです。若いからとか年齢が上だからっていうんではなくって、知ってる人が知らない人に教えるっていうところが今すごくいい環境だなって思います。